こんにちは。こんにちは。皆さん、こんにちは。音うるさいかな。ちょっとちっちゃい方がいいかな。どうだろう。こんぐらい？こんばんは。こんばんはか。こんばんは。ちょっと落ちそうだな。こんばんは。ありがとうございます。皆さん。今日は、今日のこのあと20時から販売するアイテム4品番あるんですけど、4つをちょっとご紹介しようかなと思うんですけど、いつもはあのスタジオ借りたりとか、あと会社とかでやってて、ちょっとスタッフさんが周りにいるんですけど、今回ちょっと一人なので、全部着替えたりとかができないんですけど、お話ちょっとしながら、あと皆さんの質問に答えながら、ちょっと詳しくお話できたらなと思います。よろしくお願いします。私が今着てるのはこのパフのドッキングニットの黒の方と、あとはこっちはベージュの方の、これはツイルジャンパースカートで、これがあ、これじゃないや、あのギンガムキャミワンピースの方がサイズ表記が商品ページだとなんか最初フリー SM みたいな3つ3サイズみたいになってたんですけど、あれがミスだったみたいで S と M で、発表した通り S と M サイズで、でドッキングニットプルオーバーもともと S と M で展開してたんですけど、フリーサイズのみとなってしまって、すみません、フリーサイズでの販売になります。袖可愛くて本当に好きです、ありがとうございます。ポップアップの予定はあったんですけど、結構いっぱい結構あったんですけど、今のこの状況的にはちょっと全部もう白紙にはなってしまったので、そう、去年行った福岡とか、あと名古屋も行きたかったんですけど、残念ながらダメになってしまったので、まあいつ落ち着くかわからないですけど、また改めて組んで、はい、行けたらなとは思ってます。5月のねイベントも開けていただいてたのにすいません。結局ね、やっぱ早い段階で発表した方がっていう話にもなって、だいぶ早い段階でちょっと今回はやめましょうっていう風に提案させていただいて、なしになりました。コロナ目。はい、今回は4つ紹介します。これはじゃあ何からいこうかな。ここにちょっとねざっとかけたんですけど、みんなが気になるのはどれなんだろうか。まあ一応ね、このあの 2way のリボンインナー、まあインナーになるんですけど、みんなが気になるアイテムが気になります。コロナ倒そうぜってきてね、本当に倒せるもんなら倒したいですよね。ジャンパースカート、トップス、ワンピース、ギンガムチェック、ギンガムチェックが気になるみたい。これね、これこっち来たらよかったかな。よいしょ。ブルーと、こっちがイエロー。イエローはちょっと着が結構しっかり多めにあったんですけど、ブルーが時間の関係で取れずで、ちょっと申し訳ないです。ブルーはサックスブルーって結構トレンドカラーで、水色ですね、分かりやすく言ったら水色なんですけど、ギンガムチェックなので、なんか子供っぽくなっちゃうかなってちょっと作るの迷ったんですよ、ギンガムチェックを。でも、まあ、春夏の定番だしなみたいな、1個あるのはいいよなって思いながら、ちょっとね大人っぽくなるようなワンピースを1個作ろうと思って開発あの作りました。開発、はい、引きこんな感じです。で、丈感的にはこのジャンパースカートの丈とほぼ同じぐらいです。ちょっとこっちのが短いかなっていうイメージ。で、ジャンパースカートは横にね、うわー、わかる、わかんないよね。だったらわかる。あのね、ここにね、裾にスリットが入ってるんですけど、ジャンパースカートは両サイドに入ってて、こっちのチェックの方のワンピースはこの後ろのところにスリットが少しだけ入ってます。なので、まあ、ロングのタイトっていうか、まあ、ストレートワンピースだけど動きやすいようには
作っております。裾は広がってないです。裾はストレートになってます。ほんと最後までまっすぐ入ってて、ここだけタックが入ってるので形は綺麗には出ると思います。はい今回はメンズはないんですよ、すみません。メンズもまた作りますね。メンズは多分ね、次はねちょっと先になるんですよね。秋かな。 T シャツとかはね夏前に出そうと思うんですけど、どうだろう。メンズしばらくお休みかもしれない、ごめんなさい。後でこっちも着替えますね。ちょっと私いなくなっちゃうからもう無人みたいになっちゃうんですけど、これだけ着替えますね。今着てるのはブラック、これかな、これはブラックです。このドッキングニットのトップスはブラックとこっちのベージュがあります。こんな感じで、なんかこれのねサイズ感気になりますってコメントあったんですけど、リブニットになってるので結構体にフィットするような形にはなってます。ダボットはしないです。こんな感じです。結構伸びのある素材なのでフィットしますね。こんな感じです。袖の部分はブラックはブラックで、ベージュはブラウンになってます。このフロント部分がベージュになってます。でブラックもちょっとライトで見えないかなここにね HH の刺繍がこれと同じように入ってて、どっちも同系色で入れてるのですごいさりげなくて可愛いです。はいギンガムチェック悩む。白いブラウスと合わせるならサックスの方がいいかな。爽やかにいくならサックスブルーの方が、白との相性はブルーのこの柄に白が入ってるので合うかなとも思いますし、でもイエローは白が万能なのでどっちの色も合うと思うんですけど、結構印象はガラッと変わるかもしれないですね。そのワンピースなら男もいけそう。やめた方が、どうだろうどうなんだろう、一概には言わないけど、どういうネタで言ったの、どういうあれなんだろう、違うかもウエスト、あ、細かいサイズはサイトの方に載ってるので数字の方は見てみてください。水色の方後で着ますね。青のギンガムチェックのトップスは白以外に何色が合いますか。水色だったらそうですね、まあでもブラックで締めても可愛いし、あとはグレー系だとすごい可愛いかもしれない。グレーとブルーの相性すごくいいので可愛いと思うし、あとは意外とパステルカラーだったら同系色で合うかなと思うので、ブルー系の T シャツ、ハロヒロインで出してるブルーの T シャツがあるんですけど、あれに合わせてもすごく可愛かったです。持ってこようか、ちょっと何個か。いなくなっても大丈夫かしら、これなんかすごい絵面になりそうで心配してますでもみんなのさコメントにさ追いつけてなくてさ、私今どこ話してんのって感じ。ごめんね、ちょっと一回あれするね、一番下の方に行かして、ごめんね。あ、間違えた。着てるものは全部春ヒロインです。一瞬いなくなってもいいよって言ってるみんな優しい。じゃあちょっと、でもなんかこの状態ちょっとすごい殺風景で悲しいから、かけとくか。大して変わんないなちょっとじゃあ行ってきます、ごめんなさい、一瞬いなくなります。
たせしました、戻りました、よいしょ。あ、なんかあれ出そうかな、新作紹介しますよいしょ。おかえりだって、みんな優しい、あ、間違えた、はい、よし。何の話してたんだ、あ、青に合わせると可愛いよっていう話ね。青、まあ、まあ青と青だから、まあ別に言わんとも相性はいいんだけど、なんか合わせてみるとね、より可愛さ伝わるんですよね。皆さん元気ですか？私は元気ですよ。たまに花粉症がしんどいけど、窓開けると入ってきますよね。よいしょ。こんな感じで、ブルーでブルーブルーで合わせるのもすごい可愛いです。とっても可愛い、爽やかな感じで。こっちにスリット入ってて、可愛い。スニーカーでもサンダルでも可愛いと思います。すごい可愛いです。ブルーちゃんね。勝手にコメント、下に行くようなんないのかしら。可愛いですよね。わかります。あと皆さんがこれに合わせるの、どうやったらこれ合わせたらいいんですかっていう質問いただくんですけど、これも合います。チェックが。すごい合うと思います。これだったらどっちの色でも合うんじゃないか。よいしょ。まだね、在庫あると思いますよ、これは。アーサー。よいしょ。かわいいですよね。カラーはどっちが人気なんですかね。カラーはみんなの反応を見る限りブルーの方が人気なのかしら。よいしょ。まあ色味的に秋先まで着れるのは黄色かな。ブラウンが入ってるので、ほらこの組み合わせ可愛くないですか。ここはパフスリーブになっててすごい可愛いです。だからまだちょっと多分これだとちょっと寒いと思うので、長袖で合わせるなら、春ヒロインのものならこれと、あとはこの私のこの着すぎてるこのあれね、あのヤザブラウス、これが合います。めっちゃこんな感じね。どっちも合うと思いますけど、まあ黄色はやっぱ白が一番相性はいいと思います。白か、あとはまあ黒、写真で着てた黒も可愛いと思うし、可愛いですよね、どっちも。こんばんはって来てる、こんばんは。お、300人以上見てくださってありがとうございます。ちょっと私本当にあのバタバタしててすいません。ちょっとね、ゆっくり落ち着いていこう、落ち着いていきや。インナー、あ、ちょっと皆さん、じゃあうん、ギンガムチェックのブルー後で着てみますね。そうしよう。でもさ、8時に待って、8時から販売が始まると考えてじゃない、もうそれは決まってるわけで、8時から販売が始まるから、それまでには終わらないといけないでしょ。みんなこれ見てたら買いに行かな、いけないもんね。だから、50分には終わらないといけないって考えると、あと20分だから、落ち着いて考えてみると、まあ、10分後には着替えよう。じゃあ、あと10分で、何？なんだ？落ち着こう。そうだよね。みんな一緒に考えてくれてる。だからじゃあ、あと10分は、じゃあまずはこれ話そう。これについて。あ、やめよう。これ先に話そう。このインナー、リボンインナーなんだけど、
すごいいいものができました。なんか機能性に関してもそうだし、あとは使い勝手がいいのがめちゃめちゃすごく便利です。でなんかちょっと結構しっかりめにその内部のお話をすると、このパッドの方が結構厚みのあるしっかりとしたパッドなので、すごくなんだろうな、なんて言ったら伝わるんだろうな、フィット感というか安心感っていうのはすごくあると思います。で 2way になってて、ここがクリップになってるので、ここで簡単にね、よいしょ、こうやって取り外しができるようになってます。ここにね、でこうやってつけて、でもちろん外してベアトップとしても着られるぐらい結構きつめに作りました。だから私は落ちてこないで選ぶなら S だけど、普段着使いで使うんだったら M がいいかなっていうぐらい。私は160センチ身長あります。こんな感じで、結構他のなんかお洋服は春ヒロイン SM でサイズの差が、まあ言うほど他のブランドさんよりはないかなっていう、ほんと若干の、もうほんと数センチの域大事なんですけど、まあその細かい部分でちょっとずらしてるだけなのであんまり差がないんだけど、インナーに関しては結構差があるので、例えば、まあ、着丈もそうだし、あとはこの周囲脅威か、この胸のバストの脅威とか、結構これに関してはサイズの差があるので、 SM で細かい数字を見て買った方がいいかもしれないです。はい。で何がすごいかって、これ 2way になってるのもそうなんだけど、ここがリボンで結ばれてるじゃないですか。これ取れた時に脱げちゃうんじゃないみたいに思うじゃないですか。でもそうじゃなくて、これが飾りリボンになってて、こうなってるんですよ。ここの紐にリボンがついてるので、まあ、リボン結んでる風みたいな感じなので、肩のリボンが、まあ、万が一外れちゃったと、ほどけちゃったとしても、ここがダランって脱げちゃうわけではないので、安心して着てもらえるかなって思います。そういう点でもすごくなんか、なんだろう、やっぱ女の子のインナーとか、もはやキャミーだけで出かける時とかってちょっと心配な部分多いじゃないですか。それね、なんかお出かけしてた時に気にするの嫌なので、結構なるべくストレスとか気になる部分を減らしたインナーを作りたくて、まあ他にないようなもので春ヒロインで出そうっていう感じです。で黒は黒で、結構黒のが分かりやすいんですけど、ここギャザーが寄ってるので、デザインもちゃんとあるので、これだけで着てもらって、で上になんだろう、例えば鍵編みの、まあ春ヒロインじゃないけど鍵編みのカーデとか、あとはまあ、シャツとか羽織ってもらってもすごい可愛いかなって思います。春ヒロインデビューしますだって、ありがとうございます、嬉しい。買ってあげようかだって、どういう意味だろう。買ってあげようか、心配いらないんです。そうなんです、そうなんです。まあ着方は普通のインナーと同じなので、あとはまあ 2way っていうのと、あとリボンがまあほどけないっていうのと、よいしょ、デザイン性があるので、まあ1枚で着てもらって上に羽織ったりしてもすごい可愛いなって思います。ベアだとこんな感じで、結構ここのなんか、ここのゴムはあるけど、ここのゴムが緩いみたいなベアが結構多いなっていう私のイメージがあるので、結構ここもちゃんと落ちてこないように、全部がゴム、ここもゴムだし、アンダーもゴムだし、ボディもゴムだし、全部がゴムにしたので結構フィット感はあると思います。ここのアンダーだけゴムが二重になってるので、ここなんか細い言い方悪いですけど、細いゴムだとちょっと締め付け苦しいと、後になって痒くなっちゃうとかしたことがあって、夏汗かきやすくて、そういうのもないようにここも二重の太めのゴムになってるので、いろいろ詰め込んだインナーになってます。結構重宝すると思うので、一人一個この夏持っといたらいいんじゃないかなと思います。時間ない？あ、やばいね。じゃあ次はこれやろうか。ダメじゃない、ワンピース着てるんだから、ワンピースやろう。これ、このワンピース、
これはジャンパースカート、ワンピースというかまあジャンパースカートなんですけど、このねボタンはねここの上の3つだけ取れるようになってて、あとは飾りで、どうやって脱ぎ着するのって思うかもしれないんですけど、ここが横がファスナーになってるので、横からあのファスナー下ろして脱げます。でちゃんとここのベルトも生きてるベルトなので、結構しっかりサイズ調節ができるようになってます。そうなんです。はい、でワンピース、私はこれ S サイズを着ています。 S サイズで膝下15から20センチくらい、着丈もあのサイトに出てるので、自分の身長と照らし合わせてもらって、また下と決めてもらうのがいいかなって思うんですけど、締め付けに関してはないです。私は締め付けは今感じてないです。はい、結構体に当たってはいるけど、別にギュッてなってるわけでもなく、まあこうしたらわかるかな、結構スポッてこういう感じで、なんか、まあ、余裕はありますので、動きやすいし、全然大変じゃないです、着てて。そうなんです。色迷いますよね、これ。色はじゃーん、こっちがブラックでこっちがベージュになってます。でブラックだと、まあそうですね、まあ生地的にはこれはツイル生地なので、言ってしまえば春夏秋冬着られるような感じになってます。なので季節で別に選ぶことはないと思います。自分の好きな方、あとはお家にどの色のお洋服が多いとか、そういうのでも合わせてもらうといいかもしれない。カラーものと合わせたいのであれば、まあ、黒が無難かなとは思うけど、うるさい音。はい、ベルトの色は同じになってます。うん、一緒です。結構しっかりめの感じ。私は今下から2番目、一番長いのから2番目のところで留めてます。 1,2,3 4つも穴があるので、あとなんか穴もしあれだったら開けてください、自分でボキュっていう感じで。なのでまあ無限大ですね。ちょっと長すぎるなって思ったら一番きついところで、多分ね S サイズだったら、私今下から長いところから2番目で留めてるんですけど、多分一番上でやるとこのぐらいまで上がる、5センチぐらいは多分着丈上がるので、着丈に関してはそんなに気にせず調節できるので、安心して購入できるかなと思います。アーカイブ残しますね。はい、こんな感じです。で結構しっかりねデザイン細かくしたので、かなりシルエットが綺麗に見えます、このワンピースは。ここと、あとここの大きな V ネック、まあ、ハートカット風になってるんですけど、結構しっかりめの V になってるので、首元がしっかりすっきり見えるのと、まあでも今ここで隠しちゃってるからあれなんですけど、同じ V ネックの T シャツだとか、あとはまあブラウス系も合うと思うし、あと夏場だったらこれと同じ幅ぐらいの、それかちょっと太めの幅ぐらいのノースリーブとかインナーに着ていただいてもすごい可愛いと思います。ヘルシーな感じでいきましょう、今年の夏は。はい、あと40分なんだ。あと40分じゃないか。じゃあちょっと待って、着替えよ、落ち着いて。じゃあさ、白とさ、じゃあこれ合わせてみます。これ合わせてみようか。じゃあみんなちょっと待ってますか。みんなちょっと待っててね。私じゃあ着替えるから、横でちょっと、じゃあ質問見ながら着替えよ。みんな質問ください。
よいしょ。ドッキングニットの紹介できなかった。質問見るってチェックワンピースは裏地ついてます、裏地ついてますよいしょ、ちょっと待ってね、ブルーブルー、どうそうだね、よいしょ、お待たせしました、こんな感じです、よいしょ、ボサボサ笑い方キモいですね、すいません、可愛いですよねこれ、人気そうブルー人気そうだな、みんなの反応の量が多いですな、あれハンガーないの、あ、これに使っちゃってるのか、よいしょ、あ、ブルーが人気ですね、そうなんだそうなんだよいしょ、はい、ブルーになります、で結構ストレートなシルエットになってるので、まあ、ストーンと落ちたイメージですかね、になってます、横はこんな感じ、あ、そう、後ろはこんな感じです、後ろファスナーになってます、これはでも手で届くあるレベルなので自分でこうやってキュッて上げてください、はい、ニットも紹介します、ニットも絶対紹介するよいしょ、こんな感じになってます、はい、こんな感じで、例えばまあこういうブラウスに合わせても可愛いし、 T シャツに回しても可愛いし、あとはまあでもほんと海とか行くんであれば水着着て上からこのキャミだけ着てもらって行っても全然いいと思います、麦わら系にも合うし、あとはなんだろうな、靴だったらまあサンダルは鉄板だし、ちょっとごつめのスニーカーとか合わせても今のトレンド的にはすごくいいと思います、可愛く着てもらえると思います、なんか組み合わせ色的にはちょっとラブリーだけど形がストレートであんまりなんか飾りが少ないのでごちゃごちゃしすぎずブリブリしすぎず大人可愛くも着てもらえます、まあちょっとこれ私髪がね今合わないですね、お団子とかしてもらった方が可愛いかもしれない竹缶は見えないピエン、わかるかなはい、あの竹に関してはあの着丈があのサイトの方に載ってるのでぜひ見てみてください、でこのチェックの方のワンピースの方が短めです、こっちよりは短めなので膝下10センチくらいをイメージしてくれてればいいなと思います、私は S サイズを160センチで着てその丈です、 M でもいいかな私だったら、
多分158センチ以上の人は M でいいと思います。丈感的には多分一番私が作りたかった見え方の丈で着てもらえるのは158以上は M でいいと思います。はい、152センチでも大きくないです、全然大丈夫です。 S 買ってくださいぜひ。で結構夏のワンピース、秋冬春先までのワンピースはあのティアードとかあとは花柄のワンピースとかはちょっと丈が長めで作ってたんですけど、ちょっと春夏にかけて夏にかけてちょっとあの夏感も季節感も出すのもそうだし、あと身長低いのでも低くても着られるのありますかっていうご質問結構多かったので、ちょっと丈短くしてます、いつものロングワンピースより。なので身長低いよって方も安心して着てもらえるかなとは思います。ニットを紹介しようかな。これ結構これが一番ね問い合わせが多かったかもしれない。これいつ発売ですかって、どこのですか、いつ発売ですか、もう売り切れたものですかとか昔のですかとか結構質問いただいてて、ついに出ましたノッキングニットプルオーバーちゃんなんですけど、これはこっちは結構シャカシャカした素材になってます。ここで切り替えててドッキングされてて、でこっちはリブニットの素材になってます。でさっき着てたあのブラックが色違いなんですけど、首元は結構しっかり、これよりはまあ短いけどちょっとネックが高い位置にあって大人っぽく着てもらえるかなって思います。これ可愛いですよね。これ着ますか、これ着ようか間に合うかな、55分までやろうか。じゃあちょっと待ってて、これ合わせたら可愛いじゃん。ちょっとごめんねみんな、私本当にグダグダ、やっぱもう一人いなきゃダメだね。ていうか7時からやればよかった話だよね。じゃあなんか1時間で切れちゃうからなんかビビって15分からにしたんですよね。なんかねおうち時間が増えるからちょっと春ヒロインでインスタライブをちょっと定期的にやっていこうと思って、でこの販売が終わったら、終わったらっていうかこの販売の次は実は浴衣の発表を控えてて、今月の下旬に浴衣を発表するんですよ、デザインも含めてルックを。なのでお楽しみに。だからまあ浴衣はちょっと私自分で着付けができないからどうしようとは思うんですけど、浴衣も公開後にはあのインスタライブでコンセプトとか伝えたいこととかデザインでこだわった部分とかを、あと合わせる小物とかのおすすめとか紹介しようかなって思ってます。よいしょ、お待たせ、こんな感じです。ちょっとくしゃくしゃ、こんな感じになります。よいしょ、こっちがねベージュ、こっちがベージュになります。さっき着てた方がブラック、どこ行っちゃった、これだね、こっちがブラック。あ、かわいい、嬉しいかわいいだって、ありがとうございます、嬉しい嬉しい。こんな感じになります。結構思ったよりタイトです。みんなが多分思ったよりタイトなんだと思う。こんな感じ、結構丈は長めかも。パンツにも合いますパンツにもめっちゃ合うと思う。私はこの間デニムスキニー、スキニーデニムに合わせてきました。めっちゃ可愛かったです。よいしょ、結構リブ伸びるので、見てこんなに伸びるので、ピタってなってるとはいえだと思います。余裕はあるので全然あのサイズ感気になるって方も着ていただけると思います。
二色買いしたい、ありがとうございます。嬉しい。そう、全然二つの雰囲気が違うので、色違いで持っててもいろんなコーデにバラバラで合わせてもらえるのでいいかなと思います。この今これ在庫あるかな、あると思うんですけど、このデイジーワンピースとこのブラックとかもすごい相性が良くて、私もこれで着ようかなと思ってコーデスタンバイしてます。いつ着よう、外出はいつだみたいな。まだまだですけど、おうちファッション楽しみましょう。はい、これはフリーサイズになります。こちらは6990円で税抜きです。税抜き6990円になります。はい、こんな感じ。これ可愛いですよね。結構なんか腕もほっそりして見えるし、あとここ、ここもリブ素材になってるので結構余裕あります。あとは上にどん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 上がってきたりもしないので結構ぴったりくっついてくれるので着心地もかなりいいと思います。はい、電波が悪いのかしら。肩幅目立たないと思います。逆にでも私は肩幅が目立つというか、肩幅気になる子はパフスリーブとか肩の幅を隠してくれるものを着た方がいいんじゃないかなって思ったりします。だから私もグループにいた時とか衣装はあのガタイがその華奢に見えるようなパフスリーブをお願いしてました、こっそり。電波良かった、ありがとうございます、教えてくれた。はい、こんな感じかな。ちょっとあと2分になっちゃった。じゃあちょっとバーって質問に答えようかな。皆さんなんかありますか？販売はこの後20時からあと7分後になるんですけど、なんと本当に申し訳ない話なんですけど、今回再販の予定が今一切取れず、今販売してるものもそうだし、これから販売するものも一応今のところは再販再入荷はなしで、そうなしで進んでいるので、もし気になるよって方はお早めに決めていただいてがいいかなと思います。そうなんで再販ないんです。ニット夏大丈夫だと思うけど、どう、風通しが全くないわけでもないです。パフパフして風を感じるのでそんなこともないですし、あとリブニットはまあリブといっても結構伸びのあるリブで、冬とか秋に使うリブよりもだいぶ薄いものを使ってるので私は着ます。私は着るけど、暑いと感じる方もいるかもしれないですけど、でもそれこそこれにミニのデニムスカートとか、あとこれから春ヒロインでいつ 次の販売かなに出すタイトのデニムスカートがあるんですけど、あれとかにもすごい合うので、そういうのに合わせて夏、もうザ夏の小物に合わせて夏服としても着てもらえたらなって思ってます。もちろん秋にも使えるし結構万能かなって思います。腕を横に広げてみてほしいです。こんな感じです。一緒か。こんな感じになってます。はい、デニムワンピース他のねものに関してはねまた発表するんですけど、そう、また発表します。あのでも販売します。あのちょっと今はあの8時からの販売に集中してほしいので、集中っていうかあのこうしてほしいので。でもデニムワンピはもうじきですよ。次かな、次の販売今月末ぐらいに出します。腕のところきつくないです。全然私の腕の一番太いところに持ってっても全然大丈夫です。リブニットかなり伸びるので大丈夫だと思います。ハートたくさん押しました、ありがとうございます。さあ、じゃあ56分になっちゃったので、皆さんこの後8時からの販売開始、ちょっと私もスマホ見ながらどれが人気かなって見てるので、ぜひ気になるものがあればサイトからチェックしてみてください。では皆さん、あのお持ち時間なので、また春ヒロインでもねちょこちょこインスタライブできたらなと思うので、浴衣の発表もあるし、ぜひ
夏服もまだあるし、楽しみにしてもらえたらなと思います。あ、みんないなくなってる、どんどんみんなスタンバイに行って、ありがとうございます。じゃあまたこのライブは一応残しますね。はい、じゃあまた皆さんまた会いましょう。バイバーイありがとうございました。